はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。山根様、ご支援ありがとうございました。山根さんも10年ぐらいもご支援くださってですね、大変ですね、恐縮であります。長いな、山根さんが一番長いんじゃないかなって思いつつ、ありがたく頂戴して政治活動資金と河野太郎裁判費用にさせていただきたいと思います。衆院補選東京15区選挙妨害容疑で翼の党幹部黒川、根本、杉田逮捕だそうであります。世論です。マスコミにとって都合悪い発言してたからテレビが喜んでるね。安倍総理妨害とどう辻褄が合わせるか、あら、自称合法だったんじゃないの、なかったの、何がしたかったのこいつら。どっちかというと選挙妨害より警察相手に暴れたからでしょう。キチガイ無罪の可能性問題はこんなのを応援する人のモラルだよな。ガーシーに投票しちゃう人も何十万人もいちゃうからね。これは留置所で投資のパターン今は投資ないでしょ、あったかいんだから、5月なんだからさ、大量に動画上がってて証拠隠滅の恐れはないけど逮捕なんだな。ただの迷惑系 YouTuber だろう。都知事選の間は出てこれないよ。そういえば都知事選も妨害するって張り切ってましたもんね。選挙妨害するアホはどんどん逮捕してってね。9時1分の報道だったんで、まあ、いわゆるですね、おはよう逮捕だったみたいであります。翼の党幹部3名って報道されてたけど、この3人以外のメンバーって誰いるんだろう。運転手とかいるんでしょうかね、カメラマンとかね。殴ったの蹴ったのっていう犯罪じゃないんで、在宅起訴の可能性もあるかなって思ってましたけれども、逮捕となりました。これ容疑者3人いるんで、口裏合わせ防止のためでしょうかね。口裏合わせて、こういう音にしようみたいな、やられないために逮捕。もちろん留置所もですね、別々の、ひょっとしたら警察署も別々。留置所って警察署についてるやつであります。起訴が決まると拘置所に移されます。小杉にあります。東京だと、選挙妨害は禁錮刑4年まであるんで、初犯でも実刑あるかもしれません。回数多いし必要だったし、執行猶予って禁錮刑3年以下までしかつかないって皆さんご存知だったでしょうか。3年1ヶ月とかいう判決だと執行猶予つかない。最大で3年、執行猶予5年っていうのが最大であります。逮捕されても続けるって全然反省してなかったこともきっと裁判では考慮されると思いますよ。これ黒川は実刑かもしんないな。根本杉田はまああくまでね、停止したということで、黒川が主犯ってみなされて実刑なかもしんないな。黒川たち逮捕されてもふてぶてしいのではって意見もありますけれども、いや、シュンとなって思いますよ、逮捕されたら。3日に1度ぐらい刑事調べ、これが5回ぐらいあります。時間は30分ぐらいで終わっちゃいますけれども、黒川たちの場合はですね、回数、行為の回数多いんで、もっと長いかもしれないな。5日に1度ぐらい検事調べっていうのがありまして、これが最大3回あるんですけれども、きついんですよ。刑事調べはですね、手錠をかけられて、腰縄つけられて、警察署内の下の階に降りてってですね、大体留置所は警察署の最上階にあります。これ逃走防止のためだと思うんですけれども、刑事課のですね、大部屋、みんな仕事しているところの一角にあるんですよ、取り調べって。で、手錠して腰縄つけて、そこを引きずられていくの、いっぱい人がいて、恥ずかしい。で、腰縄は何のために使うかっていうとですね、取り調べ中にですね、椅子、これ床に、ビス止め、固定されている椅子に腰縄は祝い付けられて、立ち上がれない。
ようにする、まああの襲われたりなんかすると大変ですからね、取り調べの刑事さんね、1メーターぐらいの距離に普通のデスクに座りますから、大変なのはですね、あの検事調べなんですよ。1日がかりこれ、朝早くだいたいあの8時、食事を手早く済まして、8時にですね数人、そこの留置場にいてですね、その日に検事調べがある人数人、まああの2人ってこともあったなと、手錠にロープ、通されてですね、汽車ポッポ状態、出歩出歩で護送バスに乗せられるんですけども、途中でね、あの階段よっこらげゆっくりねなんて言われながら、降りてくんですけど、誰か焦げたらみんな焦げるよなって、危ねえんだこれが、道連れこけ階段落っこる、護送バスに乗せられた後ですね、他の警察署も回ってですね、調べる受ける人を数人ずつ回収していきます。そのバスにはそのバスの周回ルートってありまして、戸塚署、目白署、駒込署だったっけな、忘れちゃった、で回ってですね、まあ、数人ずつ、回収し終わったら東京地検に GO なんですけれども、まあこのバスであちこち回るんで1時間以上はかかりますよね。15人ぐらいが汽車ポッポ、そのバスに乗ってる15人ぐらいが全部1本に汽車ポッポにされて、地検内部に入りまして、その地下駐車場からね、割と大きいエレベーターに輪になって乗せられます。これ繋がられてるんで、エレベーターにこうぐるりってこう、ぐるりってね、あの繋がれて、手錠はそのままだがロープ外されてですね、12人ぐらい収容の鉄の檻に入れられて自分の取り調べ待つんですけれども、この鉄の檻の部屋がずらーっと何十も並んでいる。毎回ですね、今日は345人みたいな表示があってですね、留置所に帰れるのはですね、この全員の取り調べが終わってからなんで、終わってから、全員の取り調べ終わってからじゃないと全員帰れない。全員一斉にロープにつながれてですね、それぞれのバスに乗せられるのがだいたい16時ぐらいでした。で、まあ1時間回って各警察署を回ってですね、数人ずつ下ろしていくんですけども、自分の調べは30分ぐらいで終わるんですけど、この待ち時間、長い以上に、朝来て夕方帰る。で、自分の取り調べは30分だけど、全員終わるまで待ってなくちゃいけない。この待ち寄りの椅子がですね、ただの板で何時間も座ってんで、硬いのなんの。硬くて辛かった。6人ずつ向かい合わせに手錠をかけられて座ってるんですけども、明らかにね、挙動がおかしいやつとか、指が3本ないやつとかですね、ずっと薄ら笑いしてるやつとか、気味が悪い。昼にですね、その待ち寄りの中で、コッペパンとマーガリンジャム、小袋が回されまして、座ったまんま、手錠のまんま、食べます。検事調べの時は、黒川たちは行為を何回もやってんで、この調べ大変でしょうね。時間もかかりそうだな。検事は起訴のために行為の全部に対してですね、何日何時何分頃どこそこで何陣営の妨害をこのように行った、以上間違いありませんってサインさせないといけないですね。調書作んないと。朝9時に刑事が10人ぐらいピンポンしておはようってやられたんですよ、今朝。黒川たち、留置所拘置所で私服で過ごすんで、部屋着の着替えと下着と現金持参するように言われます。で、時間ちょっともらえます。季節によっては多めに持っていかないと寒い思いしますね。靴ひもがない靴か、まあぽっくりみたいな、か靴ひも除去されます。靴、紙の子より渡されて、まあ靴ひもないとガボガボ脱げちゃうなんて場合は、紙の子より紙ねじったものなんか、それで結べ、言われます。留置所は最大8人部屋なんですけれども、4人までに振り分けられてた。他の部屋も見たけど、まあ2人とか3人の部屋もあった。刑法犯は右肩下がりで部屋に余裕ありました。拘置所も最大8人部屋なんだけど、4人以上にはならないように、なっていた。薬の所持は、所持と売人は一緒の部屋にならない。そんなね、取引の相談されては
叶わないから、売人は一人いたんですけど、全身ヤクザの、全身入れ墨の人いたんですけども、日本語話せない外国人と一緒の部屋にされておりました。その人はですね、まあ職業犯罪者っていうか、ひらぎ直っててですね、うん、捕まるのが俺の仕事なんて言って、次4回目だから7年ぐらいいっちゃうかな、平気な顔して言ってました。あと全身入れ墨、背中も胸も入れ墨入ったんで、なんかね、温度調節機能がぶっ壊れてるみたいで、11月なのに暑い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 言ってました。初犯は初犯で、まあ一緒の部屋になりますよ。私と一緒は泥酔万引きおじいちゃん、なんか本屋で金払わないで本持ってきちゃって、捕まっちゃった、こたつつけっぱなしなのにどうしよう、おたおたしてました。泥酔店員オーダーおっさん、これどっか の飲み屋で泥酔して店員殴っちゃったんで、この人もおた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 してました。会社に知られるとなんです、うっかり薬物所持おっさん、この人は金持ちでなんかどっかの社長で、ベンツ乗ってんだけど、半年前にクラブで泥酔した時に外国人に8000円で錠剤、売られて、それ忘れてうっかりバッグに入れっぱなしにして、ベンツで片方のウインカーが切れていて、コンビニの駐車場に止まってる時にそれに警察に切れてますよって言われて、ついでに職質されてバッグの中の錠剤も見つかってしまった、うっかり薬物所持おっさん。女友達強姦容疑20歳でした。これ女友達強姦したっつって入れられちゃった、でも合意の上だって言い張ってましたけども、まあ顔イケメンだったんですけど、わかんない、こいつが、合意の上だったって言ってるだけかもしれない。いずれも初犯。暴力犯と暴力犯は一緒にしませんね。喧嘩っ早いの合わしとくと、まあ喧嘩すからね。翼の場合は他の人に影響を与えそうなんでね、喋りまくって、独房じゃないかな、予想しております。一人ぼっちでポツン。留置所はですね、日中布団取り上げられます。拘置所はそうじゃないですけど、枕もない畳に寝っ転がってるしかないんですね。あとね、許されるのは、手紙書くときの便箋と、先潰してある、尖ってないボールペンと、あとこのぐらいのタオル。長い普通のタオルはですね、首つくかもしんねえっつって持ち込み禁止。だから皆さんですね、そのタオル枕にゴロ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 、日中は。食事は毎晩冷え切った弁当で、必ずちくわが半分入ってました。これタンパク質何グラムとか帳尻合わせでしょうね。昼は決まりきったように食パン3枚、3枚なのにですね、マーガリン小袋とジャムかチョコかオレンジ小袋が日替わりで出てきます。だからマーガリンと何かっていう2袋しかくれないの、3枚入ってんのに、どうやってくんねーって思いましたけれども、まあ私は小食で1枚ぐらいしか食えなかったんで、あれだったんですけど、弁当は買えました。20歳のその強姦容疑の子はですね、弁当を買ってこれの他に食ってた、昼だけね、これまあカロリー消費が人で違うんで、まあまあ栄養失調になっちゃったとかいうのを避けるためのあれだと思うんですけれども、昼だけ弁当買えました。コンビニ弁当みたいですね。6時ぐらいに食事終わったと、布団部屋に布団枕取りに行って、まあ自分で引いてやっとゆっくり寝れるんですけど、部屋のどこに寝るかはなんか自然に決まって喧嘩しませんでした。祖母犯同士の部屋だと場所で喧嘩とかあるかもしんないですね。大声出すとですね、すぐ部屋移動になってそいつから離されますけれども、留置場の風呂はですね、大きな共用風呂で深かった、座ると顔沈むぐらいの深さで深かった、月金水っていう5日間隔、月曜日金曜日次の週の水曜日っていう具合の5日間隔でした。留置所はなぜか3日間隔で短縮され、拘置所ね、拘置所はなぜか3日間隔に短縮されてました。留置所全体と警察署を仕切る扉はですね、二重になってて、一つは金庫の扉みたいでした。映画に出てくる
あの大銀行の大きな扉、分厚い留置所にいる期間は通常22日間、検事はですね20日以内に起訴するかどうかを決めなくてはならない。刑事調べもですね、これあの検事に指示受けてきます、これとこれとこれ聞いといてみたいな、を決めなくてはならない。起訴が決まった後はですね拘置所に移動するんですけれども、拘置所の空き次第では留置所期間が長くなります。起訴が決まると床屋を頼めます、これ無料で頼めます。拘置所に移動になると何も買えない。留置所弁当以外は違ってお菓子買い放題、コーヒーお茶雑誌も買える。一日中布団引きっぱなしの堕落した生活が送れます。現金ないときついんですけどね。現金はあの預かられて取り上げられて、あの注文書みたいなので、これとこれとこれみたいな、いくつずつみたいな注文して、あの自動的に引かれるシステム。無一文で逮捕された人らは通称ゼロ戦で、そういう人らばっかりの部屋でした。そりゃそうだよね。一緒の部屋の人がさ、あのお菓子バリバリ食ってて自分は買えないってなったら、まあ、喧嘩にもなるし。拘置所では、あの仮釈放申請、保釈申請して裁判待つんですけど、それ認められない場合、裁判まで平均3ヶ月ぐらい過ごすようになりました。拘置所でですね、一緒だったですね、内装工の40ぐらいの、男の人、これ薬物決めて電柱にぶつかって、まあ、車でね、薬物決めて内装の仕事にトラックで朝出かけてったら電柱にぶつかっちゃってそれでバレちゃったって人なんですけども、その人はあの保釈認められなかったのかな。拘置所からまっすぐ裁判に行ってました。でいよいよ判決出るっていう日にですね、同じ部屋にいて、あいつ出る気満々なんだけど、執行猶予ついて、今日で出る気満々なんだけど、あいつ3回目でしょ、保釈認められてないんでしょう、無理だと思うんだけどな、言ってですね、ボソボソ言ってたらですね、その日の夕方ちゃんと帰ってきておりました。つまり執行猶予つかなかった、釈放にならなかった。なんか朝は喜んで出かけてたんですけどあの時はおかしかったな。でですね、翼は逆恨みの嫌がらせ会心しそうって思われて保釈されない可能性ありますね。そうするとですね、留置所でまあ20日ぐらいで、拘置所で3ヶ月ぐらい過ごして裁判と、でそこで執行猶予つけばよし、つかない場合はまあ拘置所に逆戻りで刑務所への移送を待つってなります。控訴したらもっと拘置所に入れますけれども、上告なんかしたらもっと留置所刑務所に行かなくて済むんですけども、拘置所で過ごした期間の半分は減刑されるって皆さんご存知だったでしょうか。まあ例えばですけど、最高裁まで行ってですね4年間拘置所で過ごしたなんていうとですね、で10年の禁錮刑が決まったなんて人はですね、4年の半分の2年引かれてですね刑務所で8年過ごすようになります。まあ何が言いたいかっていうと、拘置所留置所は非日常の世界で、覚悟を決めた職業犯罪者でもシュンとなるってことですよ。シュンとならないのはキチガイかバカぐらい、ずっとニヤニヤ笑ってるような変な人ぐらい、護送される時にですねピースサインとか余裕かましさようだけど、いつまで持つかなーって、個人の感想ですけど、他の凶悪かもしれない容疑者と一緒になる知見の待ち寄りが一番きついと思うぞ、ケツも痛いし、というような翼の党幹部たちが、黒川たちが今後待ち受ける運命について解説させていただきました。山本太郎、翼は質問に答えたら変えるって言ってるんでしょ、だったらさっさと答えて帰ってもらったらいいじゃないですか。質問から逃げる人は政治家に向いていない、翌日逮捕と、これ言ったのも昨日で今日逮捕、世論です。逮捕されたけど仲間が捕まったぞ太郎ちゃん。太郎も国会で嫌がらせ質問してるしな。大体の人間関係見えてきたね。
答えても妨害はやめないと思うけど、映像を見たけどチンピラですやん。あんな連中と論戦やっても意味ないんじゃ。選挙活動は討論の場じゃないでしょう。令和は候補立てなかったから人ごとですわね。まあ須藤元気が令和候補だと思うんですけれども、山本太郎応援演説に入ってたし、質問に答えたら帰るって言ってたようですけど、帰んないよ。あの面白い映像を撮ることが目的で、 YouTube の再生数増やすことが目的なんだから、答えたら答えたで、それについてね、しつこく食い下がるでしょ。それってこういう意味ですか、いい意味ですか、おかしいんじゃないですか。答えたら反応したってことで大喜びで、妨害ひどくなるしね。昨年末の自民党党員数は109万1075人で、前年度比3万3688人減少。岸田総理、信頼回復しながら頑張ってほしい。なんだその人ごとな感想は。昨年末の数字なんで、今はもっと減っていくかもしれないですよ。5ヶ月経ってんだからさ。世論です。減ってって草、岸田が辞めれば増えるよ。頑張ってって言うだけかよ。自分の立場が分かってない人ごと、岸田が総理やってんのが一番の原因だろう。党員数の増減と反応で選挙結果かなり予想できるんだろうな。LGBT と韓国接近と裏んでだいぶ党員抜けましたな。韓国接近ってあのスワップ再開であるとか、ホワイト国復帰であるとかね、ぶっこで自然減っていうのもかなり悪かもしんないな。で、若者勧誘できておらず、自然減分の補充できてないと。やだー、それじゃあ共産党と一緒じゃないですか。やだーって感じなんですけども、2022年度参院選、公明党の全国比例票が618万票だったんで、自民党員109万人は意外と少なく感じますね。創価学会員とその家族とそれのお願い聞いてやる人が618万人いるのにね。同じ選挙で自民党は1825万票比例票取ってました。立憲は677万票、共産は361万票でした。立憲と共産は今はもっと減ってるんじゃないかな、自然減で。ぶっこによる自然減でね。今日の単身です。ネットの配信事業を NHK の放送と同等の本来事業とする放送法が可決成立。現在のところ視聴アプリをダウンロードした人から徴収する方針だそうであります。それ嫌って言ってたんで信用できないんですよ。普通に ID とパスワード発行でいいんじゃないの。それは嫌って経営委員会で言ってましたんで、受信料は視聴料でなく NHK 存続のための負担金って言い出しててですね、番組見ない人からも金取る下地作りしてましたし、そのうちね、あの国内販売のスマホ全部に視聴アプリプリインストールが義務付けられ、携帯代と一緒に受信料引き落とし、なんてことにならないようにアホの自民党公明党見張ってないとね。自民党公明党はアホなんですけど、立憲共産はそれ以上にアホなんだから絶望しちゃいますね。在日トルコ大使館が突然ツイート、90日間の観光及び商用ビザ免除期間を超える全ての外国人は強制退去となり、これらのものは日本への入国禁止が課せられます。いまいち日本語わかりにくいんですけど、まあ要するに滞在期間超えたら送還&再入国禁止だぞって警告してるんですかね。でもその前に難民申請しちゃうんだよね、あいつらね。飛行機からまっすぐですね、難民申請窓口に直行するやつもいるんだって。6月から施行の新入管法で居座り難民偽装難民減るといいんですけどね。あと難民申請自体も減るといいんですけどね。調査会社イプソスが30カ国対象大規模調査、あなたは幸せですか。日本は 57% で下から3位になってしまいました。30カ国平均は 71% が幸せです、って答えました。同率最下位は韓国とハンガリーの 48%、最も高かったのはオランダ 85% が幸せですって答えました。これもどうかと思うんですけど、オランダって割とウェイな国民なのかな。なんかラテン系とこがウェイで、高いのかなって思ってましたけど、オランダは意外だった。
日本が低かったっていうのはですね、世界で最も不安遺伝子保有率が高いことも関係ありそうであります。不安遺伝子、日本人の7割が持っていると。でですね、2本持ってると。で、1本持ってる人が、3割弱いてですね、1本もない、ウェーイな人がたったの数パーセント。で、アメリカはどうかって言いますと、不安遺伝子2本持ってる、最も不安を感じる人が3割。2割。1本の人が5割。で、ウェーイ、1本もねえっていうウェーイが3割、アメリカ。日本で数パーセント。なんで、やっぱり、いろいろくよくよ心配して、不安を感じて、幸せだって人が減ってんのかもしれない。あとですね、日本の場合ですね、なぜか年代が下がるほど幸福感が下がったんですよ。上の年代ほど、高齢者ほど幸せだって答えた人が多かった。食の苦労を経験している高齢者さんたちは、毎日ね、食べれるだけで幸せを感じられるっていうこともあるんでしょうかね。幸せってほら、相対的なもんでさ、大きく稼ぐか、小さく望むかみたいなとこあるじゃないですか。戦後ね、芋ばっかだったなんていう方はですね、あんまり気にしないでも回転寿司食えるな、幸せだって思えるのかもしんないな。で、若い子はですね、幸せのハードルが上がってますから、割とね、うまいもの食っても何しても、まあ、それが生まれた時から普通だから感じないのかななんて、予想、推理、推測です。異論は認めます。というわけで、チャンネル登録よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。